さくら市議会議員の高木大輔です。今日も産業振興号とともにさくら市のためにしっかりと働いてまいります。はい、皆さん、高木大輔クッキング教室にようこそ。今日はですね、イタリアンそうめんの作り方について、皆さんにお知らせしたいと思います。はい、材料はですね、まずこのカゴメの基本の、トマトソース、それと、この今回はヤマサの昆布つゆですね。このヤマサの昆布つゆストレート、それとあとは、まあ、今、そうめんですね。この3つを、まず材料とします。そして一番肝心なのはですね、4つ目としてを注ぐことによってより美味しいそうめんができます。それではそうめんを茹でたいと思います。よいしょ。では、今回のポイントはつゆなんですけども、このカゴメの基本の調味料1に対して、ストレートのそうめんつゆも1、要は1対1で作ります。それでは見ててください。まずこのこちらを、全部こう入れますね。そうするとこのように、はい、これは295g ですね。それに対してこのそうめんを1対1ストレートで1対1、あとはですねお好みに応じてやっていただければいいです。はいはい、これで、イタリアンソースができました。それであのトマトそうめんができましたので、食べてみたいと思います。これが、そうめんつゆと、トマトソース1対1で作ったつゆです。それにそうめんを入れて、でこの実はですねここに愛情がしっかりと入ってますので、それでこう食べてみます。これが、トマトそうめんになります。それではいただきます。さくらはトマトの産地なので、それでまあ、こういったトマトそうめんにチャレンジしておりますので、よろしくお願いします。うん、うん、大変美味しいです。皆さんもぜひですね、簡単にできますので、ぜひこのトマトそうめんに挑戦していただきたいと思います。以上です。